編で、千鳥の曲っていうのがあるんですけど、その中で千鳥が鳴く声としてこうやって鳴くんです。木こりも何でも一緒なんですけど、擬音として使うのが同じ。なんかね、千鳥もう少し短くね、チュンってチュンこんな感じがな。でも本物の千鳥の鳴いたの見たことない、聞いたことないのでちょっとわかりませんが、千鳥の中でそういうのが出てきます。